ラジオ。お聞きの放送は FM90.5MHz、AM954kHz、TBS ラジオです。一時をお知らせします。ああ、爆笑問題ね。撮ってますよ。YouTube 用？そうっすね。わかんないけど。これは大丈夫？いいんじゃない？誰の話をするの？時々遠くなるな。
まあではないけど、割とこう、道幅も広いので、でもそれで入れるんですよ。だけど、多分大丈夫だとは思う。いや、ただもし、時にそこでびっくりされちゃう。光クリスやってください。